エトラちゃんは見た。お腹空いた。俺は黒木。これは俺が小さい頃からの話だ。ただいまっと。あ、お母さん。あら、またお父さん帰ってないの？僕ずっと待ってたんだよ。一週間もどこに。あー、もううるさいな。私疲れてるからご飯は適当に食べな。お親は常に俺に対して無関心、いわゆるネグレクト。いただきます。あ、なんだクロケ、お前給食食べないの？はい、お腹空くでしょ、食べなよ。あ、ちょっとカリンさん、黒木くんのうちはね、ずっと給食費を払ってないの。だから黒木くんは給食を食べちゃダメなんだから、勝手にあげないで。黒木くん、あなたも給食が食べたいならちゃんとご両親に給食費を払うように言っておきなさい。黒木、うん、はい、ありがとう。でも僕は食べちゃダメで。何言ってんのよ、そんなガリガリな体して。あんた私より軽そうよ。じゃあそれあんたにあげるから、また明日ね。お、こんな俺を唯一気にかけてくれたのは同じ町に住むカリンだけだった。栄養不足でも背は伸びるもので。おはよう黒木。俺はそのままカリンと同じ中学へ進学した。あ、私1組。私も1組だ。クラスが違うと分かった時はものすごく落胆したものだ。そして中学に入ってからは両親の俺への扱いはさらにひどくなっていった。おい黒木、酒買ってこい酒。そんなお金ないよ、母さんまだ帰ってないし。うん、うめえ、親に口答えすんじゃねえよ。金がねえなら取ってくればいいだろうが。とっとと行ってこい。いらっしゃいませ。カリン、やっぱりおじさんに言われたんだ。あんた、そういうことする人間じゃないもんね。うわ。でも、カリンが止めなかったら。これ、うん。黒木、うちんとこ来る？え？うち母子家庭でお母さん自由人だし、黒木一人いてもいいよ。あんな家にいるよりよっぽどマシ。いや、唯一よくしてくれるカリンにそんな迷惑なことできない。別に迷惑じゃん。俺、家を出るよ。どの道あいつら俺を高校に入れるつもりはさらさらないみたいだし。カリン、今まで本当にありがとう。俺絶対まともな大人になるよ。うん、頑張って黒木。そして中学卒業とともに俺は黙って家を出て、レストランの厨房で働きながら通信制の高校へ自分で通うことにした。黒木くん、まかない余ったら持って行っていいよ。このパンもあげるから。すみません、ありがとうございます。幸いにも拾ってくれたレストランのオーナーはいい人で、食うには困らなかった。この3年はとにかく高校卒業を目標に寝る間を惜しんで勉強した。そして無事卒業し、今度は調理師免許を独学で取得。お世話になったお店を離れて俺は修行を重ねた。おお。そしてようやくトイレも風呂もついてる綺麗なマンションへ引っ越せるくらいの余裕が出てきた。もう連絡してもいいかな。久しぶり黒木、元気にしてた？カリンは元気元気、相変わらずあの家に住んでるよ。もう少し前に連絡してくれたらよかったのに、ずっと心配してたのよ。ごめんごめん、なんか一人前になるまで会っちゃいけないような気がしてさ。あ、って言ってもまだ調理師としては半人前なんだけど。黒木さ、今いい人いる？いないよ。いい人になってほしい人は目の前にいるけど。バカ。こうして俺とカリンは再会し、2年の交際を経て結婚に至った。その後も俺たちは順調で、子供も無事できた。が、妊娠後、カリンの実家へ挨拶に行った時だった。実家帰るの久しぶり。ごめんな、俺の都合でなかなか挨拶行けなくて。いいのいいの、うちのお母さんも分かってくれる。黒木、黒木でしょ、大きくなったわね。やっぱり近所のカリンちゃんと結婚したって噂本当だったのね。ひどいじゃない、私たちに何も知らせないなんてね。あんたはもう俺の親じゃない。行こうカリン。あら、何言ってんのよ、ようやく会えたんですもの。もういい加減こっちに帰ってきてうちで暮らしなさいよね。は
だってね、親は子供を育てて、子供は老いた親の面倒を見るのは当たり前でしょ。お父さんがお酒飲みすぎて病気になっちゃったから、今うち生活が厳しいのよ。早く戻ってきてちょうだいね。どの口が。ふざけんな。親は子供を育てて、子供は親の面倒を見る。は？俺は育ててもらった記憶なんて一切ねえんだよ。いいからとっとと俺の前から消え失せろ。この子は実の親に向かって、あんたがどう思うが子供は親の面倒を見る義務があるんだからね。また逃げようったって無駄なんだから。へえ、なんなら俺が受けたこと全部あんたらにしてやろうか。え、一日一回カップラーメンや腐った残飯だけの飯食ってゴミの山で寝てもらって、外側から鍵かけて1週間放置して機嫌が悪ければ殴って蹴って、それが子供を育てたってことになるなら親の面倒を見るってのもそういうことでいいんだろなあ。それが嫌ならもう二度と俺に関わるな。それからあいつらが直接接触してくることはなくなった。しかし数年後。はい、もしもし。私、エトラ福祉事務所の者ですが、そちらのお嬢さんと結婚された黒木さんのご両親が生活保護を申請してまして。どうやら両親は生活保護を受けようとしているらしく、その前に俺が面倒を見ろという連絡がカリンの母の元に届いたようだ。すみません、お母さん、ご迷惑を。え、こっちは大丈夫よ。でもどうするの黒木くん。それはもちろんお断りします。そうね、それがいいわ。こうして福祉事務所からの申し出は全面拒否し、万が一のためにお母さんは俺たちと同居することになった。絶縁とは言っても法律上難しいみたいだからね。逃げるが勝ちよ。ああ、本当にカリンにはいつも迷惑かけて。何言ってるの。私はあなたのことで迷惑だなんて思ったこと一度もないわ。ずっと昔からそうだった。黒木は何でも最後までやり通す力があるって私分かってたのよ。でもこれからは私も力になるから、もっと頼ってよね。カリン、ありがとう。カリンが助けてくれたからここまでやってこれたんだよ。カリンにはもう一生頭が上がらない。俺を這い上がらせ、救いの手を差し伸べてくれた大事な人なのだから。ご視聴いただきありがとうございました。親に育ててもらったから子供は年老いた親の面倒を見る義務があるというのなら、まず前提の子供を育てるところをクリアしていない気がします。その前に育てるという定義から食い違いがありそうですね。そもそも育ち盛りな子供にまともな食事も与えていなかった親相手に恩を感じる子供がどこにいるというのでしょうか。皆さんはどう感じましたか？コメント欄に書いていただけると嬉しいです。また少しでもいい話だなぁと思った方、チャンネル登録と高評価をお願いいたします。